さあ、ちょっと上手になったかな？わかんないけど、まだ4回目ぐらい、5回目か。では、行ってみたいと思います。2、1、スタート。うわ、ど真ん中か。総員戦闘配置。どこに行くかな？あんまり突っ込むと怖いもんね。全然届かへん。重要艦の撃沈を確認。めっちゃうまなったんじゃう？
やったー。あとは上、もうちょっとドーン。2番でいく。よっしゃ、勝った。ちょっと上手になったんちゃいます？